名屋さんもある。名屋さんもある。名屋さんがやってるそうには見えてます。はい、名屋、今合わせるけど名屋さんか、まあ、名屋マットあるぞ普通に。マジか、うん、きちゃーマット。ナイス。うわ。藤宮のスキン可愛いね、それ。これいいよね。うん。はいや、プテ。ほら、梅健さんはね、富沢近辺にいなかったような気がするけど、左側にはいなかったと思うけど、見てないと思うけどな。いや、右にはめちゃくちゃいないと思います。アーカイブサワー感。富沢いませんでした。いてたかな。ちょっと待ってよ、ガニさんとかゲンさん、ピカコロスさん。いや、ピカゲン。あ、でも私途中で抜けてるんで、ね、コックピットの方へ行ったんが梅健さんかもしれん。うん、左いたと思う。終わった後に最後の方に来たんが梅健さんで、ちなみに1ターン目でアドミン使われてますね。ですね。小梅様直したのがゲンです、うん、ゲンさんの白は僕が出せるかな。ざます。一応コミサボのあたりにめちゃくちゃ大量にいたんだけど、うん、俺が最初にコミサボの扉を開けて、竹尾にきっとあと誰かは死んできてて、で、エンジンルームから名屋と交差したのね。で、宿舎前通路を金庫室行って、うん、タスクやってて終わったぐらいでピカクロスが入ってきていて、で、宿舎前通路の右の扉開けて、ヌー乗ろうとしたらボタンか、リポートかな、ボタンかな、あれボタン、これボタン、これボタンです。ボタンです。ボタン、ああ、ゲンさんってどういうルートで来てんの？え、コミサボ直してミーティングに。ゲンさんは普通にコミュニーサボから一緒に多分駆け上がってますよ。左側コックピット方面でキルが起こってるんだったら、多分左にめちゃくちゃいたから、うん、高田さんって最後どこに行ってます？エレキ。これは、ラウンジ。ああ、無理そう。あとは藤宮もね、エレキにいたからね、はい、この2人は多分関与できなさそうな気はしますね、初手で。ガミがコミュサボは直さずにいっぱい来たんで武器庫でダウンロードして、今キッチン石油まで行って、石油で最後カメラ見て、金庫室を左から右に走っていくピカクロスさんだけ見てますカメラで。うん、よし、アーカイブ脇、はい、コンタスクとタオルタスク終わった。なんで私は多分最後はあの弁当使ってコックピットキルっていう多分容疑がかかるんですけど、一応これだけ宿舎前通路で終わってて、全部のドアがちょうど閉まってるはずです。うん、最後に閉まった武器庫。あれ、ゲンさんは梅健さん見てるんですか？左で見てます。私が小梅さんを直した直後に梅健さんを小梅通路ぐらいで見たはず。初手ミーティングさ、俺と竹雄ともう一人上がった人誰だ？僕です、僕です。アプテか。じゃあこの3人はあのアドミンぶっ壊したのです。ですね。you
どうだ。ほら、はい。ガミさんどこいたっけ。見てない。今回コミュニ富士宮通った数が来てます。うん。あ、俺もいるよ。高田さんも。高田さんが最後いたのを僕が入って見てる。え？あ、そう。あ、一瞬入っ、あの最後高田さんだけ見えました。ケンデです。ミーティング奥まで確認してお肉ないっす。ヒカさんはやってないと思います今回。はい。ボタン前待機です。僕結構浮いちゃってるんですけど、最後エレキ通って診察入ってて、キッチン側から来てて、キッチン、あの絵画の方の扉を開けてきてるんで、まあトータスさんは厳しいかな。あ、後ろからトータスさん来てるんだ。そうね、うん、トータスは俺から白出せます。ちなみに、僕ガミさんみたいな気がしたなって思ったんだけど、多分メイン脇高田ガミプテだったと思う。で、僕は女性、高田さんが右側に行ってて、ガミさんはどっち行ったかわかんない。俺メインだったら、エレキに隣の人数いて、富士宮がエレキメインエンジンって言ってるから、まあ基本シャワー側に行ってそうだけど、シャワーはない。なんだかというと、俺がシャワーにいて、高田健司とすれ違ってタオル集めしていて、終わった後にコミュサボの方向かいながらレポート連打してて、メインホールのゴミ捨てタスクから、あそこ宝箱がある通りまで行ってるんだけど、死体が発見できてないので。藤宮君のルートおかしくない？藤宮君武器庫側から入ってきたよね。いや、武器庫側開けただけです。気になることがあるんですけど、高田さんとシャワーですれ違ったって言いました。高田さん、うん、うん、高田さんどこにいたんですかこのターン。俺アーカイブだよ、メイヤも見てるよ、アーカイブに。あ、本当ですか。あ、見てる。あ、いたんだ。すいません、見てない、俺が見えなかっただけだ。じゃあ、メイヤ赤弁と俺シャワー書店メイン脇シャワーのタオルタスクやった後にアーカイブタスクなかったんで右に抜けて、でその時アーカイブに誰もいなかったと思ってたから飛び出しましたし、ごめん、富士宮ってエンジン側からコミサボに行ってるんだよね、うん、はい、行ってます。でもさ、エンジンの扉ってトータスが開けなかった。いや、富士宮が開けてます。あ、富士宮が開けてんのか。どっちだっけ。いや、覚えてないわ、ごめん、自信ない。覚えてないっすよ。ガミさんって初手の脇しか見られてないの？脇がメインです。で、まあ出ときます、シリフです。で、初手では僕があのシャワーを特裁出るんで、基本的には左だと思ってて、右に寄せようとした竹尾さんとか結構疑ってました、初手は。今回トータスさんから僕に白出ないですか。あの、その下開けたっていうのがそうなんやったらわかる、うんうん、後ろい。メインの真ん中です。で、メインの真ん中なんですけど、キルしてそこから立ち去っていく誰かがいたんですけど見えなかったんで超直近です。そう、ずっと手端ピカクロスがずっとエレキのレバータスクをやってます。で、レバータスクで停電直った後、プテさんがボタン押しに行くのかなと思って上がっていて、その後私がバイタル方向に抜けてバイタルチェックしようと思ったら武雄さんがそこから来てるので、はい、プテ橋さんのキルに関しては武雄さんは関われないとだけ。僕がバイタル見たのが2秒前ぐらいなんですけど、その時はもうすでにどっちも死んでました。で、魚さんは貨物脇だったので上回りで行ってるんじゃないかなと思ってます。メイン超直近であるならば、現高田はそのキルにのみ白が出せます。はい、僕も厳しくないですか。ラウンジ、あ、貨物ぐらいです。魚草、貨物脇が正の情報だった場合って、現名やどっちか絶対人外じゃない？
割と高田さんは俺はないと思うんですけど、源さんとそこで会ってるんやったら高田さんはね、高田さんは誰かとむちゃくちゃ勝ち合ってるのを僕見てます。え、あ、僕と勝ち合ってる貨物で、はい、あの左から2番目と3番目で。あれ？あは。おたけがそこにいたの。はい。で、俺は普通に貨物、アーカイブ脇かなんかで、でラウンジで到達さんの最初にすれ違った。うん、で貨物で給油、給油タスクと金庫のタスクやって。ラウンジアーカイブシャワーメインって言ってます。ゲンさんはどういう動きなんですか？ゲンは、メインでシャワーアーカイブラウンジ貨物って言ってて、なんやったらほぼ全てのドアをゲンが開けてるはずです。高田さんが後ろから多分ついてこられてたんだと思います。最後だから多分高田さんはドアを開けていないはず。アイタル情報と藤宮の情報って合ってんの？うん、微妙っすね。2秒前っていうのが一応キルして応答した瞬間は一瞬あったけど、うん、あのピカクロス君の体感時間によるかな、うん、あの僕あの一直線で向かってる、ね、私の体感時間だと10秒ぐらい前にプテさんと別れてる感覚なんで、なんか被災地がなんかそこなんだって感じがしますね。プテさんまっすぐ上がってった気がするから、その違和感を感じてますね。んだったらメインで特に違和感はないので。あ、じゃあはしご上でしょ多分真ん中。いやメインのはしご上ではなく真ん中、暗室した。到達どこするかい？俺、藤宮君のセリフが一番。え、なんで、メイヤさんだったんだ。でも、メイヤさんもある。メイヤさんもある。メイヤさんがやってそうには見えてます。メイヤ、はい、メイヤさん。今、合わせるけど。メイヤさんか。まあ、メイヤマットあるぞ、普通に。マジか。うん、あの、配電盤直してないから、すらない方よ。あ、タスクしてる最中に停電になっちゃったから、ごめん、直せなかった。うわー、これ絶対マットやー。イエーイ、やばそう。イエーイ、けけー、いいぞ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 。あ、高田さんが死んでる。あら、さあ、あとはサボタージュ入れてキルして終わり。さあ、さあ、どうだね、サボか。どっちかが扉開けて1キルすれば勝ち。これは大技やな。ナイスゲームやな。間に合うかな。いやー、無理だ。間に合わない。 GGナイスー。いやナイスナイスナイス。いやー、メイヤさんありがとう。いやこちらこそナイス。いや藤宮さん、どう変わってくれてよかった。いやいやいや、ナイスすぎる。いやもう決め打ちなんで、もうタスクしました私は、うん、いや俺が決めちゃえばよかったな。ナイスだな。どっちも人外に見えてたけど、どっちかわからんかった。そうね、いや、うん、なお、あのね、マットの可能性があるのがメイヤぐらいしかなくなっちゃってる。そうですね。そう、他はおたけとか直してるって言ってたから。うん。うん、勝ち合い情報で。そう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 。そう、貨物で停電直したって思ったけど、勝ち合ったら怖いなと思って出れなかったんだよな。バチクソに勝ち合ったよ。バチクソ。俺がなんかね、ついてるやつ下げちゃったから。もうすごかったっすよ、僕見たら。そう、俺。とんでもなく勝ち合い方してんな。あ、間違ったと思って。下げた。